しやもしやに生かされてまた引き上げ線が帰ってきた。今度もあの子は帰らない。この岸壁で待っているわしの姿が見えるのか。港の名前は舞鶴なのに、なぜ飛んできてはくれぬのじゃ。帰れないなら大きな声でお願い。せめて一言呼んでください。母さんよく来たと。海山千里と言うけれど、なんでとか10年あの子はどうしてるじゃろう。雪と風のシベリアは寒いじゃろう。つらかったじゃろうと命の限り抱きしめて、この肌で温めてやりたい。その日の車で死にます。いつまでも辛い定めの